ウェザーニュース天気図鑑、今回のテーマは木枯らし1号です。秋になるとよく耳にする気象用語の一つですが、皆さん木枯らし1号って一体何なのかご存知ですか？では一体何なのか詳しく見ていきましょう。この木枯らしとは晩秋から初冬の時期に吹く北寄りの強い風のことです。さらに詳しく言うと、10月の半ばの晩秋から11月末の初冬の間に吹く北寄りの強い風のことを指しています。季節が秋から冬へと変わる時期に急に冷たい風がビューッと吹くことがありますよね。それもしかしたら木枯らしかもしれません。では一体何なのかという点についてなんですが、その年に初めて吹く木枯らしのことを言います。木枯らし1号は東京地方と近畿地方のみで発表されます。つまりそれ以外の地域では木枯らし1号が発表されることはないんです。もっと言うと1号以降の例えば2号3号などについての発表もありません。また東京や近畿でも条件が揃わないと木枯らし1号が発表されないという年もあるんです。では木枯らし1号の条件について詳しく見ていきます。東京地方と近畿地方で少し違いがあります。西高東低の冬型の気圧配置の時に毎秒8メートル以上の強い風が吹いた時というのはどちらも同じなんですが、時期と風向きがややずれています。まず東京では10月の半ばから11月30日までなのに対し、近畿地方ですと二十四節気の霜降の時期から冬至の間となっています。具体的には10月の24日頃から12月の22日頃の間までですので、東京よりも期間の始まりも終わりも遅くなっています。風向きに注目すると東京が北から西北西の間、一方で近畿ですと北北東から西北西の間になっています。ではこの木枯らし、どんな時に発生しやすいんでしょうか。実は天気図から読み取ることができるんです。画面左、こちらは実際に北風が強かった日の天気図です。先ほどの木枯らし1号の発表条件にもあったように、日本の西に高気圧、そして東に低気圧のある西高東低の冬型の気圧配置となっています。実は気圧は高いところから低いところへと吹くという性質があります。つまり寒い地域で発達した高気圧から東の低気圧に向かって空気が流れていくんです。このため間に位置している日本は冷たい風にさらされているということになります。また等圧線の間隔が狭く縦じま模様になっていますね。この縦じま模様になっている時ほど強い風が吹きます。こうして高気圧と低気圧の差が大きいほど風の流れ込みの勢いが強くなるんです。天気図を見ても北からの冷たい空気がこう日本を吹き抜けるようになっている道のように見えますね。木枯らしが吹くかどうかという点についてはぜひ天気図にも注目してみてください。ウェザーニュース天気図鑑、今回は木枯らし1号についてお送りしました。